If it gets too dark, I'll be your light. 本日はお越しくださりありがとうございます。いっぱい食べて飲んで喋って楽しんでってくださいね。どうぞ。お疲れ様でした。ありがとうございます。踊って走って喋っていい感じにできんじゃない？嬉しかったです。だいぶ頑張ったしょ。ね、いろいろ撮れたけんね。観光する？そうだね。米子に向かいながら。まあ米子に向かいながらかな。あ、牛乳買ってる。飲んだのね。牛乳に牛乳に。ああ。楽しい。大悟うどん食べてきました。これからちょっと撮影してきます。鳥取砂丘の砂で焙煎したコーヒーだそうで。いちごパフェだもんな、それで。うん、いちごパフェやな。今日最後の撮影だぜ。この参道がとても綺麗なので、ここを背景に撮れればと思います。楽しんでってくださいね。どうぞ。